道兼と子供たち。光る君へに学ぶ日本史。紫式部の娘に子を産ませ、部下を殴り殺した次男。藤原道兼は火山天皇を騙して出家させ、自分は逃げたかなりの悪党であった。しかし道兼の次男は部下を殴り殺し、紫式部の娘との間に子供を設けながら別れるなど、子供たちは親以上の悪党であった。親が親なら子も子という言葉がぴったりの道兼と子供たちのその後を詳しく見ていこう。藤原道兼は火山天皇が即位するとクロード、天皇の秘書の一人に抜擢されている。17歳の火山天皇は当初は貨幣制度を改革するなど、政りごとにも意欲的に取り組んだ。天皇は叔父の藤原義親をクロードの党にして重く用いたため、兼家ら閣僚との間に軋轢が生じた。朝廷はすでに高度な官僚組織による合議制が確立していたため、独断専行の天皇は浮いた存在となる。藤原兼家は他の公卿たちと協力して火山天皇と義親に抵抗した。ちょうどその頃、天皇が寵愛していた藤原忠信の妹義子が懐妊中に病没する。火山天皇は公務での行き詰まりと義子を失った悲しみでうつ病となってしまう。天皇は義子のことを思って一日中涙を流すような日々を過ごしていた。こんな天皇の様子を目につけたのが藤原兼家であった。兼家は一計を案じて息子の道兼と火山天皇を騙して出家させる計画を企てた。道兼はクロードという立場を利用して天皇に一緒に出家しましょうと持ちかけた。道兼は自分も出家して末永くおそばにお仕えしますからとしきりに天皇に出家を勧める。道兼の言葉に乗せられたまだ20歳前の天皇はこっそり御所を抜け出して山科の願慶寺で剃髪を行った。その間、兼家たちは神事と封建を皇太子の部屋に移してしまい、道兼も天皇を寺に置き去りにして逃げ帰った。その時初めて道兼に欺かれたことに気づいた天皇は嘆いたが、もはや上位して上皇になるより他はなかった。我が孫でまだ7歳の一条天皇を即位させた兼家は摂政関白に就任して我が世の春を迎えた。しかし兼家はわずか数年で関白を長男の道隆に譲って逝去する。父親の後は自分が関白になれると信じていた強欲な道兼は激怒して兼家の葬儀や法要には参列していない。関白となった道隆は一条天皇の後宮に娘の貞子を入れ、聖少納言を女房につけている。しかし道隆は大酒飲みであったためにわずか5年で体調を崩し病死した。道兼はやっと関白の座を射止めるが、その時すでに蔓延していた天然痘に侵されていた。
35歳の藤原道真は就任してわずか10日ほどで死去したため、7日関白と人々に陰で囁かれた。道真には分かっているだけで四男三女の残された7人の子供たちがいた。娘たちはそれぞれ一条天皇の女御などになっている。長男の福谷君はやんちゃで親の言うことを聞かない子供であったが病弱であった。そのため幼くして死んだので、次男の兼高が嫡子として育てられた。だがこの次男の兼高と三男の兼綱の2人の男子がかなりの問題児であった。ところで紫式部には藤原信孝との間に一粒種の娘片子がいた。片子が幼い時に信孝は逝去するが、紫式部に手塩にかけて育てられた片子は母と同じ昭子のもとに仕える。ところがこの片子に近づいた兼高はやがて解任させて女の子を産ませたようだ。相手は兼高ではなく別人だとする説も存在するが、兼高には正妻がいたため片子は妾扱いで二人はやがて別れたとされている。ドラマでは道真が紫式部の母親を視察するというストーリーになっている。しかし実際は紫式部の娘片子と道真の次男兼高は子供を設けたとされている。祖母の敵の子供を産むというのは通常の神経ではありえない。ドラマはもちろんフィクションなのだが、違和感を感じるのは私だけではないはずだ。やがて一条天皇が崩御して三条天皇が即位するが、道長と天皇の関係はぎくしゃくした。そのため三条天皇は第一王子の敦明親王を皇太子にすることを条件に退位する。しかし敦明親王とも対立した道長は敦明親王に皇太子を辞退するように圧力をかけた。この時に敦明親王を騙して皇太子を辞退させたのが道真の次男兼高であった。兼高は親の七光で中納言にまで出世しているが、父の道真に似て粗暴で狡猾な人間であったようである。藤原実資の小遊記には次のような事件が記録されている。1013年昭和2年、兼高は馬屋のトネリという自分の馬の世話をする従者を撲殺させる事件を起こしている。兼高は翌年にも誤って従者らに命じて実資の下女の家を略奪破壊させ実資に謝罪している。兼高は評判のトラブルメーカーであったようである。さらに次男の兼高に輪をかけたように粗暴だったのが三男の兼綱である。道真の三男として生まれた兼綱だが、父親が没した後は叔父の道綱の養子となった。道綱も凡庸で有名だが、そんな叔父に育てられた兼綱は元服し左近の少将までは一応は順調に昇進している。
ところが1005年寛弘2年の正月には兼綱は実資の養子であった藤原の実平と共に九郎戸に暴行を加えている。さらに兼綱らは摂津で当家を行う女性らが使用するはずだったかんざしや櫛を取り上げてしまう事件を起こし、謹慎処分を受けている。しかし兼綱はやがて三条天皇には気に入られて九郎戸の塔に任ぜられる。異界も正四位の下まで上り、兼綱は右近の中将を辞任した兄兼高に代わって左近の中将に任ぜられている。兼綱は公暁の座を目前にするが、間もなく三条天皇は御一条天皇に上位する。やがて兼綱の昇進は急にストップし、九郎戸の塔をとどめられている。この九郎戸の塔をとどめられたことに関しては、かつて父道兼が火山天皇を騙して退位させた。さらに兄兼高が厚明親王を騙して皇太子を辞退させたことが原因となっている。この道兼の一族は帝を欺く一族として天皇や皇太子の身辺に近づけてはならないとの風評が立ってきたことが理由であったという。日本には昔から親が親なら子も子や親の因果が子に報いということわざがある。道兼親子ほどこの2つのことわざがぴったりな親子も珍しい。藤原氏の子息は道兼の息子たちに限らず、道長や実資の権力者の息子や孫たちも一様にバカ息子が多かった。藤原の慶喜は道長と源明子の間に生まれたが、驚くほどのバカ息子であった。1013年昭和2年19歳の慶喜は大勢の人々が見守る中で些細なことで貴族と喧嘩となり暴行を加えている。さらに慶喜はレイプを行おうとした友人の応援に従者を送ったが、その従者が反対に殺されるという事件も起こしている。この事件は1016年昭和5年官報という僧侶の娘を大学之助の大江の行高が襲おうとした。行高の大学之助とは大学領の次官で大学の神を補佐する役職である。ところが官報の弟子たちが助けようとしたため、弟子たちと行高とが取っ組み合いとなった。叶わないと見た行高は友人の慶喜に助っ人を頼んだため、慶喜の従者たちが応援に駆けつけ乱闘となった。そして慶喜の従者の一人が師匠の娘を助けようとした勇敢な弟子の一人に殺されるのである。完全な正当防衛であり、悪いのは大江の行高とそれを助けようとした慶喜とその従者たちであった。そしてこの事件は実資の小遊記だけではなく、道長の御堂関白記にもしっかりと記録されているのである。道長は自分のバカ息子の起こした事件をどのような気分で綴ったのであろうか。道長の死の4年前の1024年万寿元年7月17日の夜、藤原道隆の孫常助は御一条天皇と御所で相撲観戦をしていた。
しかし常助は相撲そっちのけであろうことか天皇の御前で源の成藤と取っ組み合いの喧嘩をしている。喧嘩の原因は些細なことのようであったが、実助が例によって小遊記に記録している。1018年寛仁2年、ご一条天皇には三女の武子を入れて中宮となし、一家立三号を藤原道長は実現した。その夜、道長は宴会を催し、有名な望月の歌を詠んだ。普段は道長に距離を置いていた実助は珍しく、素晴らしい歌だ、皆で唱和しましょうと3度も先頭に立って唱和した。しかしこの時、藤原道長と実助は互いの顔を伺いながら、心の底ではどのように感じていたのであろう。自分たち藤原氏の息子や養子、そして孫たちが方々で事件を起こす姿に心を痛めていたのかもしれない。摂関政治は王朝時代と言われるように、表面上は華麗な貴族文化の花を咲かせた。ところが裏では貴族の子息たちが自らの地位にあぐらをかいてさまざまな事件を引き起こしていたのである。そして道長と実助は陽気に祝杯を挙げながら、摂関政治がそう長くは続かないことにもうすうす気づいていたに違いない。